上げるようにするには、でどういうふうなその目のケアがあるんでしょうか。その映像が濃淡はっきりしている方が判断しやすいですよね。そうなんですよ。同じ視力だけでよりそのクリアに判断できるんですよね。フィートアンリミテッドコードというゲームを10年ほど日本一で晴らしていただいてます。あ、まだに現役なんですか。赤なんで繋がってます。はい、こういうゲームです。ここからはロートのアイケアの研究者のこのお二方にお話を伺っていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。入社22年目、目薬をもう10年以上研究しております宮野と申します。よろしくお願いします。お願いします。入社14年目の、はい、ずっと目薬の、はい、同じく研究をしております高井と申します。よろしくお願いいたします。お願いします。もうお二方はお二人とも10年以上目薬の研究をしているということで、もうベテランさんでございますよね、こちらの研究所。そうですね、もうすっかりベテランになってしまいました。いつの間にかお二方よりもう長い方っていう方っていらっしゃいます。あ、いらっしゃるんですよ、はい、主が。あ、主が。で、今回はですね、僕がやっぱゲーム、このゲームの、競技者としてプレイさせていただいてるんですが、競技的な側面のお話も伺っていきたいなと思っておりますので、今回楽しみです、私も。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、まずですね、僕のやってる競技がですね、早い反射神経とか動体視力がすごい問われるものなので、そちらと目の、関係について一つちょっとご教授いただいたらなと思うんですが、ちょっとよろしいでしょうか。はい、さあその前に、はい、今日いいもの持ってきております。ほう、何目の模型です。これの中身を見ればですね、ほう、全て目の中身が分かります。なるほど。まずはこの目との反射神経の表現なんですけれど、はい、まず、光ですね、はい、ゲームの映像があの上から来ますと、はい、でそこ の, あの目の中に、まあ、入っていくんですけれど、この目のですね、この角膜とこの中に水晶体という、まあ、レンズを通ってですね、はい、でその後にあるあのこの網膜という部分ですね、はい、受容器ところに光が、まあ、きちっと、はい、光が像を結ぶと、その情報が、この視神経というか、この神経を通ってですね、脳を引くと。で、その脳のところでその映像として認識されて、その映像に従って、脳が判断を下すと。なので、あの脳はその目のですね、先ほどの角膜やあのレンズや網膜を通して得られた、情報ですね、これが綺麗であれば、ちゃんと判断をできますし、一方でこれがぼやけてしまうと、脳が素早く判断できないので、反応できないといったことになってしまいます。なるほど。あ、じゃあそこにクリアな映像をできるだけ送るっていうことが、はい、正しい判断を素早く下すために重要だった、はい、おっしゃった通りです。なるほど、なるほど。じゃあそれが、はい、あの目薬の役割とかにもつながっていくという言葉になっていくわけですね。これもう早かったですわ、僕の。綺麗な像を得るためにいくつかポイントがありまして、でまずまあ視力ってね、よく聞かれると思うんですけれど、はい、まあ、それがちゃんとね、あの出てないと当然ぼやけてしまうと、はい、であとまあ視力が出ていても、はい、あのずっとあのゲームをしていると当然疲れてきますよね、はい、特にあのゲームの場合、おそらくディスプレイって近いですよね。そうですね、結構その近い距離をずっと維持するとそのずっとそのピントを合わせ続けないといけないので、この水晶体ですねの形状をずっと保っておくために、その目にいくつか筋肉があるんですけど、それがあの疲れてしまうんですよ。でその疲れに対してですね、まあ、目薬のこの成分があの、まあ、効くといったところで、これでも僕ちょっと盲点で、あの前に大きな大会あったんですよ。で後半の頃ちょっとそのゲームの中で普段できてることがちょっとできなくなっちゃったりして、それって多分様々な原因があるなと思っていて、ひょっとしたらその目の方の疲れとかが、そこはちょっと自覚症状がなくて正しい像が送られてないっていうこともありますよね。脳の判断が遅れちゃうのが、
なので自覚症状が出る前にそういうケアを怠らないのが重要なのかなと思ったりとか、疲れが蓄積して溜まりきった前に少しずつ緩和してあげるっていうのが大事ですね、ちょっとまあ目薬だとね、なかなかそのパブリック時々刺すのが大変かと思って、はい、こういうちょっとサプリメントとして夏とかもあったりするんですね。で例えばその近い距離だと、はい、実はこれ筋肉ってこのまあそのレンズの大きさをまあ調節してピント合わせるって大事だと思うんですけど、はい、この当然まあ物が動くとその目をまあそれによってまあ動かすことが大事になってくるんです、はい、でそれがまあ外眼筋って目の周りに筋肉が上がるんですけど、その物の動きに応じて合わせですね、これだけを見てもね、あまりわからないかもしれないんですけどね、目も、まあ、これだけいろんなたくさんの筋肉があることによって、まあ、いろんな方向に回転させて目をそちらの方向に向けるってことができるんですけど、やっぱりそのずっとまあ動かし続けないといけないですし、特にまあ近いところをずっと見てると、はい、目がまあ寄せたりするのに結構負荷がかかるんです、はい、でなのでまあそういう時にまあその、まあ、筋肉がまあ疲労していくので、まあ、そういった時にまあそういうサプリメントとかで、まあ、血流を上げる成分とか、なるほどなるほど、神経にいい成分とかが入ったりするので、試合中に前もって、ね、飲んでいただければね、はい、試合中させてもらえないので、あと、まあ、目がまあ疲れるといったところで、まあ、毛様体ですね、このまあ最初の、まあ、レンズのピント合わせるのがすごく大事な、まあ、筋肉です、毛様体っていうのがあるんですけど、はい、そういう筋肉って目の結構前の方に あるんですね、はい、でそれに対してその目を動かす筋肉ですね、なんかゲームでキャラクター動いてそこの方に見ないといけないときは、まあ、外眼筋という、あ、はい、先ほど大きな筋肉を使って、それって結構目の奥の方にあるのでなので、まあ、おすすめとしてはですね、まあ、目のこの前の方の筋肉にアプローチするんでしたら、まあ、こういう目薬 で、まあ、こういう奥の方の筋肉だとなかなかまあ目薬では届きにくいところがあるので、そういった時にまあこういう内服錠だったりサプリチューとかという感じで使い分けていただくのがおすすめですね。ありがとうございます。僕はその反応速度っていうのをすごい、まだゲーマーが特にそういう話聞きたがるんですよ、はい、反応速度だったら俺は負けねえぞみたいな、はい、まあ僕らがやってるゲームって攻略、ゲームの攻略がすごい大切な部分であると思うんですけど、やっぱそのあれとフィジカル面というか反応速度だったりとか、そういうのを速い人に対して憧れがどうしてもあったりとかするので、反応速度を上げるようにするのは一体どういうふうな目のケアがあるんでしょうか。そうですね、結構難しい話ではあるんですけど、難しい話なんですね、やっぱり。でも当然先ほどの、ね、通り、まあ、視力と、まあ、あとちゃんと、ね、その目がそこに向いてるっていうことも、まあ、必要なんですけれど、あとよく話が出るのはコントラスト感度ですかね。結構その目をいかにその視力は出るんだけど、その映像がクリア、くっきり、濃淡はっきりしている方が判断しやすいですね。そうなんですよ。なので、まあ、そういう時によくルテインとかのね、よくサプリメントとかね、ルテイン、これがよく出てきますから、はい、これがまあコントラスト感度を上げるという方法もされてたりするので、同じ視力だけでよりそのクリアに判断、くっきりですかね、はい、きり見えるのはやっぱ大切ですもんね、はい、僕らもやっぱモニターの性能とかでできればそのくっきり見える方が実その判断がしやすい、ガードなのかヒットしてるのか判断しやすいっていうのがあるので、はい、そういったところを目からもケアするっていうのは非常に大切なのかなと思いました。あと意外と落としたのはちゃんとまあ見えてると思っても目を開けてるとどんどん見えにくくなることってよくあるんですね、はい、でそこが自覚があったらいいんですけれど、気づかないうちにちょっと目を開けてたらちょっとその見えにくくなってて判断が遅くなってしまったとか考えられるので、はい、まあ、目のそのずっと開けてる間のまあコンディションをよくしてあげることが大事で、よく普段の方ってまばたきって大体3秒に1回されるんですけど、3秒に1回も結構多いでしょ、してるんです、そうなんです。でも一般的にパソコンの作業とかだとそれが10秒に1回とかに落ちるって言われてまして、僕ら試合中は本当に1試合、はい、
しない時とかもあるんですよ。60秒とか。で、この前、まあ、結構前なんですけど、はい、もう耐えらんねんってやった瞬間にちょっと敵がアクションを起こしててああこの瞬間にやられちゃったっていう時がまさにあって、はい、それが結構嫌な思い出としてあるんですよね。なるほど。60秒を空ける目はそれはそれで研究対象として興味があるんですよ。なかなかいないんです、まあ、どっかで多分じゃしてたっていうことなんでしょう。結構まあそれだけ、ね、開ける作業を繰り返されてると多分そういうどんどんぼやけていくっていうのが起こっていると思うので、はい、ぜひぜひそのちょっとその、まあ、できればまばたきできたらいいんですけど、はい、まあ、そのドライアイのケアとかっていうのもそのいつ、ね、敵が動いてくるかわからないという時ですと、はい、大事になってくるのかな。そういった場合にですか。おお、なるほど。じゃあもうドライアイって早いですもん。涙がなくなるって言うんですか。ブレイクするって我々呼んでるんですけど、そうなるとこう画像が歪んで見えたりとか眩しく見えたりとか。あ、なるほど、はい。そうで、まあ、ガラスとかがこう傷が入るとちょっとこうキラキラするようなすりガラスとかがあります、ね、そういったような状態で見えますので、涙をこうきれいに一面に整えてあげるというのはすごい大事なんです。おお、なるほど。はい、それではロード製薬さんのアイケア研究者のお二方と対談させていただきました。本当にもう学ばせていただくことが多くてですね、これからの僕の競技人生にも生かして、ぜひ生かさせていただきたいなと思います。本日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、続きまして上野テクノセンターさんには e スポーツ同好会というものがございまして、そちらのメンバーの方とちょっとお話しさせていただくというコーナーになっております。e スポーツ同好会のお二人です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ロート製薬の e スポーツ同好会の部長をやっております増田と申します。よろしくお願いします。プレイヤーネームはかまぼこでやってます。かまぼこさんです。なるほど、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ロートネームグスさんと申します。e スポーツ同好会のメンバーで主にやってるゲームはスマブラです。あ、スマブラなんですね、はい、よろしくお願いします。お願いします。同好会の皆さんって、まあ、お二人はどちらかというとその格闘ゲーム寄りのゲームをやられているということなんですが、はい、他にもメンバーさんいらっしゃって、はい、いわゆるそのエーペックスとかそういうのをやられるメンバーさんいらっしゃって、あ、そうですね、まあ、同好会この工場内にはそういった機材ないんですけど、はい、家で実際同好会メンバー同士で、まあ、やっている人もいれば、まあ、個人でやっている方もいらっしゃるような、様々な人がいらっしゃるんですね。同好会としてのはメンバーは何名ぐらいいらっしゃるんですか。同好会メンバー自体だと、まあ、約20名ほど。20名いらっしゃるんですね、はい。何やら武藤さんはとあるゲームです、もう全国大会レベルの腕前をお持ちだとか。はい、もう私個人プライベートの方でフェイトアンリミテッドコードというゲームを、まあ、10年ほど10年ほど、はい、まあそうです、8年ほど前からずっと日本一張らせていただいてます。いまだに現役なんですか。いまだに5月の大会、今年5月に大阪の方で大会があったんですけど、そこでも優勝させていただいて。じゃあちょっとフェイトかまぼこで検索していただくとおそらくその結果の方が載っていることかと思います。僕もでもあのゲームはこのバイトしてたゲームセンターに置いてあったので、あ、ちょっとやりますよ。あ、ちょっとはやりますあ、せっかく用意していただいたということなので、はい、ちょっと飲んでいただいてやりますでしょうか。いや、こちらこそ胸を借りるつもりで、はい、よろしくお願いいたします。いいですよ、普通にやっていただいて。いいですか。2本だったっけな、体力は2本です。こうやって受け身とかありましたか。あります。あれ、受け身俺取れてないですか。赤なんで繋がってます。はい、こういうゲームですこれはならないかもしれません。この立ち回りで俺はどんだけ削れるか。ありがとうございました。ありがとうございました。
これはあのガチ勢ですね。ありがとうございました。ありがとうございました。まさかね、たまたま訪れることになったこのノートのこんなフェイトの全日プレイヤーですもんね。だって全日のプレイヤーがしかも現役でやられてるっていうこと、ちょっとびっくりしちゃいましたね。まあ、僕はストリートファイター5のプレイヤーですし、フェイト、スマブラと、はい、次はストリートファイター6でみんなで集まりましょう。ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは本日はロート製薬さんの工場、上野テクノセンターさんの見学をさせていただきました。今回の動画を見て皆さんロート製薬さんにより興味を持ってもらえたら僕としては幸いでございます。それでは皆さん、次の動画でお会いしましょう。また。